こんにちは、サントリーフラワーズの三角と商品開発部の山田です。はい、本日はですね、私お客様の代表としまして、この秋発売になりましたウィンティーの植え方を山田さんに教えていただきたいと思います。ウィンティーですが、こちらは桜草の仲間でして、我々が新発売、今年新発売の商品なんですが、一般的な桜草よりも、花持ちがよく生育の旺盛な改良をしております。はい、植え付けの方なんですけど、私全くど素人なので、土のところから教えてもらってもいいですか。はい、はい、こちらのウィンティー、原産地としては森林の中の、落ち葉のいっぱい落ちたようなところで育っている植物です。土としましては有機物の多いもの、具体的に言うとピートとか腐葉土の多いめの土を使ってください。よくいろいろ市販されてますが、ポイントとしては有機質の多いもの、持って軽いめの土を使っていただくといいかと思います。はい、さらにこちらそういった有機質の多い配合土になるんですが、それにさらに、腐葉土を2割程度加えていただくとよりいいです。はい、2つの種類のものを土を混ぜるときはやはりムラになるとあまり植物によくありませんので、きっちりとムラのないように、しっかり混ぜてください。はい、でしっかりと混ぜたものをがこれぐらいまで入ってます。こちらのウィンティーは思った以上に大きくなりますので、こちらのサイズ、15サイズ、長さでいうと30センチの鉢になるんですが、これぐらいの大きさでしたら1鉢で十分です。はい、分かりました。じゃあ早速植え付けをしたいと思います。はい、一応ですね、土はあらかじめそうですね6分ぐらいまで入ってます。ここから植え付けをしたいと思います。はい、お願いします。はい、植え付けのポイントは、2つあります。1つは林の中のふかふかの土に植わっているということで、あまり固く締め付けない、ふんわりと植え付けてください。ふんわり、はい、あともう一つは若干深植えにするということがポイントになります。はい、深植えってよくわからないんですけど、この鉢でいうとどれぐらいのところを目安にしたらいいんでしょうか。はい、まず必要なウォータースペースを鉢の縁から3センチ程度取っていただきます。はい、そしてさらに今回は深植えするということで、そこから5ミリから1センチ程度深くするということで、こちらの苗を、鉢の縁から 3.5 センチから4センチ程度のところにセットしてください。はい、分かりました。じゃあこれでセットして真ん中で、はい、じゃあ早速土を、はい、周りから、はい、これ入れる時もふんわり。そうですね、はい、ふんわり、指で固く押さえつけるようなことは必要ないです。こんな感じ。そうですね、ふんわり、はい、それでただ植物の根と土をしっかりなじませるために最後にこうトントンっていう、これ押さえつけないですけど、こうしっかりと、はい、土がなじむようにしてください。はい、はい、今トントンしてこんな感じです。はい、でこれで植えた後お水をたっぷりあげたらいいんですか。そうですね、はい、はい、植え付け直後はしっかりたっぷりと水をやってください。はい、あと水やりとか肥料とかって教えてもらってもいいですか。はい、まず水やり、ポイントは乾かさないこと。はい、水をしっかり与えてください。はい、じゃあ本当に加湿気味で大丈夫ということなんですね。はい、加湿で大丈夫です。はい、わかりました。で肥料とかってどうしたらいいんでしょうか。はい、肥料は少なめでいいと思っていただければと思います。わかりました。はい、であと置き場所とか何か気をつけた方がいいことってありますか。置き場所が、一つポイントになります。ウィンティーは、寒さに強く、あと珍しいことに、日陰にも強い植物です。はい、ですので、屋外で、管理していただいて大丈夫です。はい、日陰でも大丈夫。はい、日陰でも大丈夫です。強いですね。はい、はい、ただ大きく雪の積もるような地域ですと、はい、雪の重みでやられてしまうことがありますので、そういったエリアの方は、軒下など雪の当たらないところで置いていただければと思います。はい、わ、はい、かりました。ありがとうございます。はい、本日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。